はい、今日はですね、東海大学前駅歩いて2分のビル、小川ビルですね、ご紹介したいと思います。駅まで2分という立地ながらですね、バストイレ別々、洗濯機室内のワンルームっていうのはなかなかないですよね。こちらがキッチンです。だからなんといってもですね、人通りがそこそこあるところで、かつ、駅に近いながらも静かな場所でもありますので、女の子にはですね、本当にお勧めしたいお部屋です。お風呂も綺麗になってますね。このビルを降り立ったところにはですね、行政がより安全に、生活をしてほしいということで、防犯カメラ、行政が設置した防犯カメラがある場所なんです。そこの場所はですね、大体4万から6万ぐらいの物件が多いゾーンなんですけども、その中で3万円台というですね、結構驚く金額になってます。お部屋の方は2階です。これも本当にですね、福島のおすすめです。お気軽にお問い合わせください。小川ビルです。